The Dark Pictures Man of Medan。 ハイロットさん、はい。ホラーゲームは好きですか？大好きです。始めようか。今回は前回幽霊船にぶつかったとこからですね。よし、続きやるか。俺ジュリオだ。やっべ、俺自分の名前わかんなかった。コンラットだったよ。あー、あの兄ちゃんか。うん。あんまり好きじゃないからな。これ幽霊船やんね。多分ね、多分プロローグで見た船じゃない？なるほどね。そう最そう初、俺らが死んだ船。そうそうそう、もう名前が分からんけど、ジャックとピーターだっけ？いや、ちゃんじゃなかったっけ？ちゃんか。ジョーとかちゃんとかたくさんおった気がするな。タトゥー入れたーい。どんな？ヘビやね。やだ。ヘビとどら焼き。どら焼き？癖が強いやん。俺のアイコン。ああ、アイコンか。なんか真反対みたいなやつ入れるやん。ほのぼの、ジャンルが違わない？さすがに。ヘビもほのぼのしてるけどな。ほんとか？ジーザス。おー、ぬるっと入ってきたけど。なんか俺ら捕まってた感じじゃなくて、なんか普通に解放されてるな今。確かに縛られてないな。いやー、帰ろうぜ。やばいやばいやばい、俺動けやる、ばいやばい。動けるやん。やった、ちゃんと俺はついてこう。ああ、なんか振り返るたびにどつかれる。もう何何何？振り返るたびにどつかああ、れる。早く来いって。もうって言われる。ああ、なんか調べれる。わあ、脱出不可避か。お。あれだ。うん。居酒屋の順番待ちの。居酒屋の順番待ちの？ああ、記名するやつ。ああ。あ、ほんとそれだ。お前これ書かんと席もらえんで。まあいいか。嘘でしょ。ああ、もう触るなって言わんばかりに前叩かれた。俺もそれ調べられんわ。ああ。ああ。名前書かんと。そう。名前呼ばれないよ。こいつらと一緒にこれからさ、ゲーム進めていくってこと？ぽいね。どうやら一緒に進んでいくみたいや。お入りケア。ごめんって。ああ、閉められた。何？閉められたよ。うおわあ、違うわ。ー、足出てきた。閉められたわけじゃなかった。なんか崩れたみたいや。ああ、違うって。あれ、どっち行くんだ？ああ、違う違う違う違おい、なう。になに？おスクラしてるって。ずーっとどつかれてる。ちょっとやめて。行かして、俺も前に。いや、待って、どっちに行けあ、ばこっいいちの？こっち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 。奥奥。これ逆じゃん。右奥右奥。ああ、来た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 。おい、視点がむずいって。すごいよ。やばいやばいやばい、めっちゃ怒られてる。め。ごめん。こっちか。来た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 。え、邪魔なんだけど、お兄さんの顔が めちドゃアッめちプゃで出て怖きいた。パンフレットあるよ。ほんとだ。めっちゃ見こってるちわ、コン入れラッるよ。ト。オッケーオッケーオッケー、いきます。ナウショーイング。いあ、ややった、ベッドがいっぱいある。ー。いや、来たなー。ああ、なんか調べれするぐどつかれる。ちょっと調やべようとべ。思っただけじゃん。通っちゃう。まあ、これは右も行け奥にな行い？くの、これ。奥だね。何してんだこれは。何マップを探索。しに来たんだ。俺たちそう、は一本当に体。何しに来たんだ。お船壊れた系みたいなこと？ああ、それか、なんか。おっしゃ。おお、びっくりした、えい。なんかネズミ取った。ネズミおるんや。なんか財宝かなんか探してんのかな。徳川埋蔵金。いやいやいや、埋蔵船やん、だったら。前の全員部屋に入れ。部屋？お、部屋？あ、部屋割り来た。ここで監禁ですか。俺、オルソンと同じ部屋がいいな。ま？絶対嫌やろ。
あー、閉められた。終わったー。明かりはやけ、鍵くれる。え、あ、くれるんだ。くれるんや。くださすじゃん。あ、全然なんか人道的な誘拐犯だ。確かに人道的だ。うん、非常に。おーおー、ランプで出てるんだ。ガス、いいね。ガス残ってんだ。オッケー、かっこいいなこの人。店長、ベストホスト。 What the hell is this fucking place? パーキンプレイス。おい、名前つけんなよ勝手にこの部屋の。パーキンプレイスかい。パーキンプレイスだった。これは漂流船なら間違いなく。ないって言ったくね。やば、冷て、フェリス冷た。コナンドイル、やば。ああ、優しい妹よ。店長のこと好きじゃないからな別に。妹マイラブ。We're not exactly in the best position to be making any moves. そうだね、難しいよ。スキルしたらそこをついて脱出すると。うん。うん、まあここはね、間違いなく危険だからな。すぐ沈みそうや。すぐなんか冗談言うな。なんだ？人格否定か？人格否定？なんこれ？やらかしたわ。いや違う、なんでもないです。よーし、やって話聞いてなかった。急に真顔でさ、ちょっとさ、話聞いてなかった。やわらげ持ったか。なんだっけ、ディストリビューターキャップって何ですか？分からん。なるほどね。あー、なるほどね。この船がデューク・オブ・ミランっていう船ってこと？いや、デューク・オブ・ミランは乗ってきたちっちゃい船の方やね。あ、そっちか。うん、この洋上の棺桶って。はいはいはい。コナンのさ、映画のタイトルでありそうじゃね？やっべ。一緒。事故、事故。名探偵コナン、洋上の棺桶、ありそうじゃね？いや、棺桶英語やろ、だったら。そうか。洋上の、デスボックス。エイペックスの、急にエイペックスの。洋上のデスボックス。洋上のデスボックス、ダセー。よー。あ、喋れる。うわ。うわ、皮肉ってる。冷てー、フェリス。そうだな。俺だって今息してるだけだよ。お、奴らの計画知りたいな。いや、楽観的に行こう。だってあいつら明かりくれるぐらいだからね。まあ確かにね。根は優しい。うん。顔見られちゃってるからな。殺される可能性はあるよね。まあ確かに。協力した方がいいかもな。なんなら。挑発してやろう。So let's adventure the shit out of this popsicle stand. うわ、やだわ、こういう性格。Oh, okay, really? You think I'm not up to it? I don't really care. I just want to get this disintegrated cap for the Duke. So if you all wouldn't mind growing up, then maybe we can finally get back to what we're doing. すごい楽観的だこいつ。兄弟だな。冒険しようぜっつって。Okay. I agree with you. We need to keep looking around and try to find a way out.探すか。でも外出れんけど。明らかにフィリス嫌そうだったけどな。あ、単独行動来た。オッケー、じゃあまた後でな。だって調べるわ、いろいろと。任せた。ダンスの裏になんかあるぞ。うわー、早速これ見つけたわ、脱出口。いや、早っ、俺もそこ行こう。見つけちゃった、一発で。なんか周り見てから行こう。ね、見てくればよかった、俺も。うわぁ、メガネがやった。ラッキー。メガネ？うん、やった。目悪いの？そうなの。あれ、アレックスが通気口を開けようとしてくれてるわ。見れるだけか。ちょっと待って、もう一度探す。お、茶碗蒸しある。オッケー、茶碗蒸し？うん、もう一瞬茶碗蒸しあった。いいやん。まあいいか。ほっとするやん、食べたら。え、食べれんのかい？多分ね、時間経ってそうだった。うわぁ、俺
俺もちょっと見さして、そこ新聞記事があるな。47年の新聞だってね。戦後2年、イラクの考古学者、イラン・イラク戦争ってこと？違う、なんかイラクの発掘隊普通に山脈でなんか調査してるわ。どうせそこはあかんないでしょ、うん、あかんないって何？え、あかんないでしょ、そこは。あー、あかんあかん。うんうん。船蔵？なんか喋ってる、めっちゃ。なんだ？あいつらドアの前で喋ってる。あ、本当だ。あ、本当だ。財宝探してるわ。はいはいはい。なんか可愛いワンちゃんの、可愛いワンちゃんの写真のとこなんか剥がされてるんだけど。可愛いワンちゃんの写真。何か心当たりはありますか？いや、私は何もしてないわよ。なんだ？これも見るわ、それ。一体何が剥がされてんだ。で、手紙があるわ、さらに。探索終わったわ。何しか、うん、なんか、恋人に宛てた手紙があるね。お、手紙。いや、それさっき見たのと。J なんて書いてる？リベラ。いや、もう君が恋しいって書いてあるな。もうすぐ帰るよって。あ、はいはいはい。待ってるわ。こいつ多分すごい、もうないぞ、すごい特大のフラグを作って亡くなったんやろな、この子は。そうね、俺はこの戦争が終わったら彼女と結婚するんだって絶対言ったでしょ。いや、まさしく結婚しようって書いてあった。あ、やっぱり。うん。おお、来た。I can't get it open. あかんのんかい。いや、もうマンパワーで開くしかないよ、そこは。なんかテコの原理とか使うか。道具がねえな、道具が。Maybe we can bend it open and get out of here. 胸の股についてんの。ええ、硬すぎんか。まあ調べてみようぜ、どんどん。I think we just gotta find out. やるしかねえんだから。その、お、うん、その筋肉は何のためについとんや。そうよ。Big man on campus. 大学で威張っと。え、待って、弟は。あら。弟船の中じゃね。Yeah, okay. ちょっと待って、置いてきちゃったな。あれ、弟、弟もう、まあ、帰ってんじゃないの？一人や二人。え、いいな。え、どうしよう。バリケード作るわ。オッケーオッケー。あ、そうか。開けてる途中来るかもしれんもんね。うん。おせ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 。おせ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 。おせおせ。早く早く早く蹴っちゃうよ、もう。あ、蹴ってる蹴ってる蹴ってる。なんで待てんのそれ。押せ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 。そーれそーれ。連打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 。オッケーオッケー。いやー、これはもう開かないわ、ドア。蹴り飛ばしました。バッチリ行っといで。ほら、行け行け行け、さっさと行け。え、みんなで行かないの？みんなで行こう、みんなで行こう。隠れるか。隠れるんだ。あ、やばい。あ、やべ。クリスで置いてきたかも。最悪じゃね、これ。え、最悪じゃん。あれ、女の子一人置いて。やったか、これ。撃たれちゃう、撃たれちゃう。やべ。やべ。やべ。最悪じゃん。好きなんじゃなかったの？すまない、クリス。クリスのこと好きって言ってなかったっけ？言ってないな。守れや。知らないな。コンラッド惚れてたんじゃなかった？やべえ。こいつら身内で助かってるやん。やべえ。いや、これひどいよ、この選択。これひどい。俺もね、今軽蔑してる。隠れるの俺だけやった。さあ、進んでいくか。お前は戻って助けに行けよ。元は開かねえんだ。あ、俺明かり持ってるやん。お前ら、俺の明かりねえといけねえだろ。いや、俺もね、明かり持ってるんだ、実は。あ、そうだ、なんだ。土下座しろやとか言いそう、言いたかった。土下座しろよ、やばい。なんか見つけるとこあったんだ。なんかあるね、なんか。おお、ほんとや。乗組員への規制がある、規制が。規制って何？ん？死後、遊び、喫煙、飲酒、ギャンブル禁止って書いてある。死後もダメな。あと、キッズ 3A っていう、うん、部屋に入ってはいけないって書いてある。3A。 うん、
3A に行けば何かあるぞ。オッケー、良くも悪くも何かある。シンナーかな。シンナー、うん、え、どういうこと。シンナーねえかな。やばいよ、やばいよ、いけないって言えばバレちゃうよ、そのこと言ってた。黙っとかんと。お、決めてるの。虫やん。虫やん、嘘でしょ。あ、たくさん服がある。俺なんか死んだネタ無視したやん、あの人。うわー、びっくりした。うわー、びっくりした。なになになに。洗濯機の中からネズミ出てきた。あ、めっちゃ臭かったから触んなかった。それ怖え。触れたんだ。洗濯機の中にも服が入ってるわ。一個だけ。ドア閉めれんかな。おい、閉めんな。閉めたいな。閉めんな、閉めんな。閉めれば。うわー、びっくりした。こっちは？あ、便所か、ここ。便所？いや、違う。ただの空間だ。ただの空間？何の部屋かわかんないな。お、アウトオブ眼中って書いてある。何？え、あ、もう戻れない。うわ、怖。ちょっと無理だ。壊しちゃった。俺今見えちゃった。見、なんか船の乗組員の元乗組員みたいなお姉さんが見えちゃった。俺なんか。それは俺やね。違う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 。格好がだって海兵、なんか女の海兵さんみたいな感じだった。ちょっと俺も見に行こう。そんなこと聞いたら行くしかないでしょ。でももう戻れんかった。なんで？うわ、見たかったな。あ、戻れる、戻れる。見ちゃったー。やべえ。どこにいたんだ？結構、結構スマイルだったんだけど、でも。どうしよう。結構いい顔してた。美人さんだった、すごく。洗濯機のとこの部屋？から、そのなんか、ただの空間に入ってくるときに、見えた、右側に。やばい、ちょっと急に寒気がしてきた。行かないか、早く先に。行かないか、行かないか。え、な、せん、どこだ。あ、これか、ここか。何？いたの？いや、洗濯機、洗濯機。洗濯機かい。早く進もうぜ。え、洗濯機から何も出てこん。え、俺も見たかったな。早く進もうぜ。俺はもうここから先一人で行けねえよ。俺だけイベントないやん。先に行ってくれ、頼むから。ついてくから。てか、アレックスどこ行ったん？アレックスね、どんどん先に行ってるよ。あいつバカだろ。ね、ここは？ここは？ね、ここは？戻る、戻る。左側はこっちの。行った？あ、行ってない。なるなら。いや、だってチカチカしてんだもん、ライトが。あ、ここがトイレか。うん、何にもない。ここが便所ってやつ？ここ便所な。うわー、やばい、ちょっと無理かも。花輪くんちやん、便所。やべー、ドア、うわー、奥まで行ける。便所。どこまで行けるわ。やべー、奥まで行ける。うわー、なんもなくてよかった。なんか便所調べられるわ、便所。また手紙が落ちてる。また？うん。エリスへ。もうすぐ帰る。娘たちに会える。あ！船に小さな男の子が乗ってるって。今男の人とすれ違ったわ。男の人とすれ違った？やべえ。どんな？わからん。ほんと後ろ姿しか見えなかった。やばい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 。びっくりしたー。やばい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 。アレックスと合流した。幽霊戦すぎる、ちょっと。お先。待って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 、行かないで。今アレックスとマンツーマン。俺も連れてって。もうちょっと何かないかな。これ秘密ちゃんと探さないとだよな。うん、そうだね。フリスどこ？嘘だね。置いていっちゃったけど。いや、うん、そうだねよ。やばい、未来予知した。何？誰かが、やつら海賊に捕まって、顔面を壁に叩きつけられてた。あ、未来予知とかあんだ。うん、なんか予感がアンロックした、今。やばー。それフリスじゃないの？大丈夫？いやね、多分ね、多分フレ、なんだっけ、お兄さん、アンディやったっけ。で、待って、どこまで行ったの？
お、すごい、ちっちゃい恐竜の化石見つけた。ちょっと待て、この細い道、この細い道、どこまで進んだの、マジで。で、一番奥だよ、一番奥。一本道のところ？うん。何この何も書いてない本は。なんだこの本。日記か？日記だ。6月19日。俺も日記見つけた。いやー、ウィス進んでます。ウィスカって書いてあるんだけど、何ウィスカって。人の名前やね。なんかウィスカがなんかどうこう。ジュリア？あ、よかった、出会えた。マジで俺だけ異世界に行ったかと思った。誰これ？これあれだ、あれだって、あれだって。目がギガンの人だって、ほら。ギガンの人だ。うん。違うくね？いや、そうだよ、ほら。あ、ギガンの人か。うん。うわ、なんだろう。肝臓？肝臓？いや、明らかに鉄だな。鉄か。うん、どう考えてもなんか硬い部品だな。オルソン、オッソン、なになに、ピクピクしてる。そのハンマーで何するんだ、オルソンは。何に使うやつ。あれだ、あれがなんか船のなんか、ああれか、うん、動かすやつなんじゃない？なんであれで動くんだ？なんで？なんかわからんけど。ヤケルケン？No way！ ヤケルケン？ボワイニー。みんな違う言語。やべ、アレックスと関係性が向上した。なんで急に？なんか探してるけど。うん、あ、違うか。俺ら探してる感じ。そういうことね。あ、違うの？え、そうなの？単純に財宝探してんのか、じゃあ。あ、ここが蔵か。OK。キエラ。キエラ。なんか感じてるやん、ジュニアも。ダミーか。ジュニアか、ダミーか。フィリス！この中国人がさ、マジであれに見えるわ。極楽トンボの。加藤じゃない方。山本さんね。そうそう。そんなに似てないよ、ちなみに。痩せたらだよ。痩せたら痩せたらを考慮してよ。てか、あれだろ、全日本人に多分似てるぞ、結構。失礼やな。だいぶおじちゃん、ゆべタウンとかにもいそうだもん、だって。ゆべタウンいそう。おっ、何？ネズミ。あんたフリスになったやん。生きて帰ってこいよ、フリス。俺最悪やん、俺フリスになったんよ。俺はアレックスだ。よし、じゃあ3人で。いやいや、そっちが良かったわ。俺だってもう完全に絶望のフリスじゃん。絶望のフリス。しかも絶望のフリスになったのってあなたのせいだからね。いやー、だってさ、あなたが一人で逃げたから絶望のフリスになったんだよ。一人で逃げると思わんかったじゃん。隠れるかオスカーでさ。しかも俺この中国人から逃げんという意見は今から。あ、逃げるんや、頑張れ。ゲー。エリア 7C は礼拝堂だってさ。気をつけて、一人行動するとき。礼拝堂了解。死後および不敬の態度を慎むことって。お前やん、それ。わしか。歩く不敬が。歩く不敬？すごいレッテル貼られてるやん。そんなことある。すごい口悪いって。お、なんだ。なんだ。いけないのかこの先。よし。何で逃がせんなや。調べていこうね。めっちゃ逃がせてくる。そんなにビビってる感じしないけどな。本当？うん。俺今ちなみにめっちゃビビってる。いやー、リアクションに出ないタイプだ。なんもね。なんもねえな。なんて？小さいよ声が。オッケー、ごめん。うわ。誰？なんだ？ああ、びっくりした。なんだ？教えてくれ。一人見えただけだ。あ、一人見ただけか。あ、それなんか、うん。あのなんか、帽子かぶせられてて、物に。ああね。
なんか人が座ってるように見えたけど人じゃなかったっていう、はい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 、でこの山本さんがめちゃくちゃビビってる。なんだっけジュニア、俺よりビビってた今山本さんが。帰れない、よし。え、なんだ、なんか調べれる、あ、調べてない、調べよう、調べよう。ジュニアが待ってくれてるわ。あ、帽子調べれるわ、帽子見よう。I don't think so. 何？ランメダン。ランメダンさんの帽子。メダン？お、メダンじゃん。うわー。タイトル回収来た。今キッチン来たわ。いいな。だいぶ、だいぶ汚い。いや、びっくりした。あー、びっくりした。だいぶ汚いよ。柱から。あ、ガスとかは生きてんだ。うわからん、なんかが吹き出してきた。観客線か。うわーボーイ、びっくりした、音割れ激しす。骸骨ミイラがあった。またネズミかよ。怖、このミイラ。あれ、船で死んだらそのものの霊は船に住み着くんだって言ってる。あー、なんかさ、うん、誰もおらんかった割にはすごい生々しい生肉がさ入ってるんだけど。生々しい生肉、うん、生き生きとした生肉が入ってる。おかしいな、誰かがいるかもしれない、hey. ね、今ね俺死体と話してるわ。あなたの友達はどこ、やば。今日のご飯はなんだっけ、ビーフの煮込み。うん、すごい献立表があるよ、毎週の。おお、うわ、誰かいた今。なんかいたな、また誰かいたん。おい、堪忍、堪忍、マジで堪忍。あ、堪忍してくれってことね。うん、あ、ナイフがあるよ、ナイフが。持っていこうぜ、これいいね、それ大事、使える。これ持っていこうぜ、さすがに錆びてるけど使えるやろ。 Hey, easy with that. We shouldn't be screwing around right now.いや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 、持ってこうぜ。壁が血だらけだ。よし、必要だな。なんかジュリアンにはすごい反対されたけど。よっしゃ、ポケットに入れた。アレックス、you don't want to end up hurting the wrong person with that. なんだ？ You should just put it down. なんか必要にジュリアが置いていけって言うんだけど、なんだろう。あ、なんか気狂ってる、チャイニーズが。なんだ？え、なんか襲われてる？山本さんがね、うん、俺のわからんとこですごい興奮してる。ええ、なんで？え、銃撃ってる。え、なんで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 ？大興奮してるやん。わからんわからん。スタイク、幻想戦に行かねえと。多分ね、なんか幻想か幻聴かわからんけど、幻覚かわからんけど、多分ね、なんか見えてるこの人。あれでしょ。なんだ？なんか。めっちゃ気狂ってる。おお。あれじゃない？俺たちがプロローグで見たやつと一緒なんじゃない？あ、そうなのかな？幻覚見えてんのかな？その、座敷わらしってこと？例の。そう、座敷わらしか知らんけど、何かは幽霊が見えてんじゃないの。なんかね、うん、あノートブックつけた。やべえ、また見る予知した。あらら、ダースベーダー出てきた。ダースベーダー出てくんの。うん、ルークスカイウォーカーが出てきた。え、あ、いた、アナキンじゃん。アナキンスカイウォーカーが出てきた今。え、あいてー。え、怖。しかもなんかね、ドクロの杖持ってたわ。違うな。ジュニックさ。でもね、フード被ってたのよ。ああ。フード被ってないな、ダースベイダー。あれ、フード被ってないっけ？どちらかというと、ジェダイだな、それは。ああ、ジェダイスカイウォーカーの方だ、じゃあ俺が言いたかった。ルークやん、それは。こっちがルークか。うん。やべ、なんか全部行き止まりだな。なんかね、黄金像の部屋があるらしいよ。黄金像の部屋。エジプトじゃん。満州族の妖帝をモデルにした金無垢の像が並べられているですって。うん、大宝あるっぽいよ。それはね、うん、今んとこ大丈夫かな。ぜひ持ち帰りたいね。お、太陽に吠えろのワンシーン再現してるわ今。マジか。なんか絵見つけた。うわあ、弟が。弟いた？いや、俺の予感ではね、弟がね、なんか溝落ちにね、グーやられてた。弟来てんだ一緒に。いや、なんか、かわいそうや。
絵がね、船の絵やから、うん、一人行動させられるかもしれんね、今後。あー、マジか。とりあえず水落ちにね、グーやられてた。誰に？わからん。わからん、フーとかも、それこそ。あ、人だな。人だよね、これ。大丈夫？ちょっと待って。フード。わぁ！マジ？びっくりした。おい、やめろって。ごめん、ごめん。おい、今、今、下に行くのタイミングしてんじゃん。違う、違う。ジュリアのハイトーンが耳に刺さるのよ。怖いって。いや、口が悪い、口が。黙っとけ、ちょっと。ごめん。って、見えたんよ、俺もなんか。いやいや、ちょっと、心配しとこ。Probably just こういう時はね。あ、秘密発見してるやん。どうした？ Don't fucking laugh at me。 わ、なんかね、うん、あれシドニーわらび通り 42P シャーマンって書いてある。え、待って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 懐かしい。大仏来たの。大仏、大仏来た。ほら、それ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 、黄金像の部屋で、それそれか礼拝堂で、それなんかね、住所書いてある。住所不特定されてる。住所が書いてあるペンダントみたいな。チャールズ T ペレス。あ、それマサチューセッツ州ボストン P って書いてある。それドッグタグだよ。ドッグタグなんこれじゃない。だいたいほら個人情報が書いてあって、軍隊の人がさ身につけてるやつといえばドッグタグでしょ。でも大仏にかけられてた。あー、どういうことだろう。金色の大仏。え、これ大仏じゃない、これ人か、これミイラか。 Okay, no。 さーて、あ、あ、やばい、あ、あ、あ、知ってる部屋来た。レハート来た。全然大仏じゃなかった。薄気味悪い棺桶が4つと、十字架。ここはそこ。あれだ、あのさ、アメリカの国旗がさ、何？死体がこっち向いてドア勝手に閉められた。そんなことある？なになに、怖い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 。棺桶調べられるんだけど。怖い怖い。ねえ、あれだよ。うわー！おー、どうしたの？それがヒロトの最後の言葉だった。怖っ。あ、生きてた。フリス生きてるやん。今なんか半透明な人がいる。いる、半透明だ。やばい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 。半透明のパンイチの男の人。半透明のパンイチの男の人。ちょっと面白い。ちょっとおもろいやん、その人。怖っ。ねえ、やばいって。アレックスが顔をずらしてさ、調べようとしてる。やめな、やめな、怒られるって。やめとこ、一旦やめとこ。What's the matter? お、茶色の弾丸。なんで俺にカーテン開けさせるの？なんでこれ道中に死体が転がってる？どうにでもなれ！あれ？開かない。カーテン開かない。あ、カーテン。足掴まれた、足掴まれた、足掴まれた。カーテン開かないわ。カーテン開かないわ。待って待って待って、足掴まれてる。R スイカ効かないわ。いや、死体が動いてる。ゾンビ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 。ゾンビ？3人おる。ゾンビが。ゾンビが3人？ごめん、俺、あ、死んだ。やばい。マジで無理。逃げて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 。おかされてる。無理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 。急に。ゾンビに、やばすぎ、やばすぎ。逃げろ逃げろ逃げろ。武器は武器は？逃げて。懐中電灯しかない。よし、ドア閉めた。あ、うわ、どうしよう。何こいつら。一応見たく？弟の死体が出てきた。弟の死体が出てきた。うん、今弟のゾンビに襲われた。最後、幻覚じゃね、さすがに。あ、どうしよう。ね、カンワクさ、調べずにさ素通りしたらさすがにちょっと良くないかな。ちょっと待ってね、俺タイムスリップした。マジ？ Well, that's one way to end a relationship。 世界一綺麗な部屋に来た。ほんでね、弟が、弟の幽霊が俺につきまとってる。なるほどね。これはね、どういう状況かマジで分からん。はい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 。見つけたわ、あの、ちっちゃい棺桶もあった、子供用の。おー。うん、本当にこれ見たやつだと、あれ、なんだ、最初のプロローグで。ごぼうせい。ブライアン。ブライアンっていう人の。ブライアンっていう人の棺桶か、これは。はいはいはい。やべえ、一個だけさ、鎖外れててさ、なんか調べられる棺桶あるんだけど、どうしたらいい？いや、まあ、調べれるとこは全部調べる。え、これで選択で死んだりしないよね。
マジで。いや、どうにでもなれ、どうにでもなれ。あれ R スティック反応しねえんだけど、さっきから拍子抜けか。 R スティック反応し、あ、来た来た来た、えー、あー骨だ。あれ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 、一つの体に二つの頭がついてる、この骨。キルベロスマンかも。あれじゃね、一卵性ソーセージじゃね。ソーセージってこと？いや違うな。なんかたまに病気でくっつく双子いるよね、頭が。まあ確かに。俺もなんかテレビで見たことがあるけど、なんかここはなんかそんな感じじゃなさそうじゃない？なんかもっと実験的な匂い感じない？なるほどね。だってさ、最初のプロローグでさ、見たパイリキーもさ、手がさ、4つあったわけじゃん。あ、確かに、ね。腕が。ね、ここのカーテンは永遠に開かないわ。ごめんみんな。カーテン開かないわ。俺のアルセック反応しない、ここ。俺ちょっとピアノあるけど、大工弾いとくわ。すごい。シックベイって書いてあった、シックベイって。何シックベイって？シックベイってことなんだ？病院ってこと？病気のベイは何？なんだろう、区画かな普通に。区画？いや多分意味は違うけど、ベイの。うわ、未来予知。あ、海に使ってるな。うわお。なんか悲鳴聞こえた、女の人の。プリス？まだフラメンコの悲鳴しか聞こえない。マジ？わーって言ってた。それリアル俺の悲鳴じゃん。あ、やべ、なんかブレーカー開けちゃった。おお、ナイスナイス。僕が開いた。待って、やーべー、見つかったわ多分。ハンマー男に、あれ、ギガンの。おお、ギガンさん。あ、来た。俺弟になった。